最初のワクチンを接種。この時は大きな体調の変化はなかったものの、78億5000万回分が、こんにちは、人生に楽しい旅を、住明です。とうとうワクチンの接種が始まりだしました。ということは、海外旅行に行ける日も近づいてきたのか、そういった期待も高まってきますね。でも、本当にワクチンって有効なの？ワクチンって安全なのって思いません？その点気になりますよね。そこで今回は3つのことをお話ししたいと思います。まず1つ目はワクチンの接種がスタートしたという話。そして2つ目はこのチャンネルではワクチンの有効性の統計を取っていくことにしました。その統計を見ることによりワクチンの効果、それを知ることができ、またどのワクチンがどれぐらい効果を上げているのか、そういったことも知ることができる、そういった統計を取っていこうと思いますので、そちらのお話をさせていただきます。3つ目はワクチンの副作用の話、また今後の展望の話も出てきているので、そちらもお伝えさせていただきます。2020年はコロナで散々な年になった方も多いと思います。ワクチンの情報を知ることにより海外旅行に行ける日だとか、そして2021年は世界はどう動いていくのか、そういったことを考える上で大切な情報を詰め込んでおりますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外のことや旅のこと、また最新情報をいろいろお伝えしています。これからも海外の渡航情報、またワクチンの情報、様々な有益な情報を配信していきますので、ぜひチャンネル登録お願いします。それではまずはじめ、ワクチンの接種が始まったという話からさせていただきます。まずは数日後にワクチンの接種を控えているイギリスの話題を読みます。イギリスで新型コロナウイルスワクチンの接種が8日から始まる見通しとなりました。まずは重症化リスクの高い高齢者などが対象となります。また、イギリスの首相がワクチンの接種を受ける様子をテレビの生中継で見せることを検討していると地元メディアが報じました。世論調査ではイギリス国民の2割がワクチンの安全性に疑問を持っているとの結果が出ていて、こうした不安を払拭する狙いがありそうです。という記事になります。それでは次、とうとうワクチンの接種が始まったロシアに関しての話題です。こちらは12月の6日、日本テレビからです。タイトルはロシア国産ワクチンの大規模接種が始まる。ロシアが世界で初めて承認した新型コロナウイルスの国産ワクチン、そちらの一般市民への大規模接種が5日、首都モスクワで始まりました。ワクチンの接種は病院や教育機関、社会福祉サービスなど感染リスクが高い職場の希望者を対象に無料で始まりました。イギリスではアメリカのファイザー社などが開発したワクチンが承認され、8日に接種を始めるとしていて、それに対抗した形となります。ロシアでは5日、新規感染者が28,782人で、モスクワでも7,993人と過去最多となっていて、世界に先駆けてワクチンを実用化した威信を示し、感染拡大への国民の不安を抑える狙いがあると見られます。と書かれています。とうとうワクチンの接種が始まりだしました。まずは先手を切ったのはロシア。そしてそれに続くのは数日後にイギリス、そしてアメリカ、EU などどんどんワクチンの接種が始まっていくと思います。そこでなんですが、ワクチンの効果の統計を取っていくことにしました。3つのことを毎日リサーチしていきます。過去14日間の感染者数、2つ目は過去14日間の死亡者数、3つ目はその日の新規感染者数、そちらを毎日調べていきます。もうすでにそのデータの収集を始めているんですが、例えばですが、ロシアに関して毎日そのデータを取っていくと、ワクチンを接種したことにより新規感染者数やその他の数値が下がっているかどうかということが見れると思います。また、これはロシアだけではなく、イギリスやアメリカ、日本、それらの国に関しても統計を取っていこうと思います。そうすることにより、ワクチンが開始されたことにより、新型コロナウイルスの感染者数は少なくなってきているのか、また、もしその国の患者数が少なくなってきていたら、周辺国への影響はどうなのか、周辺国も減っていくのか、それとも影響はないのか、
そしてそれぞれの国で使っているワクチンが違います。例えばロシアではスプートニク、イギリスではファイザーのワクチンを使う予定です。アメリカではファイザーのワクチンとモデルナのワクチンを使う可能性が高くなってきています。ということで、この統計を見ることにより、どのワクチンが効果を示しているのか、そういったことも見ることができると思います。こちらの統計、毎日取っていくので、その変化を見ることにより、コロナが収束する日、そういったことに対しての予想も立てやすくなると思いますし、また海外渡航に行ける日、そういったことに関しての予想も立てやすくなると思いますので、どのような数値の変化が起こっていくか楽しみにしていてください。ちなみになんですが、昨日のデータになります。ロシアは過去14日間の感染者数35万8987人、過去14日間の死亡者数6750人、昨日の新規感染者数2万7078人でした。2万7000人も新規感染者がいるのかと正直驚きました。イギリスに関しては過去14日間の感染者数21万6924人、過去14日間の死亡者数6331人、昨日の新規感染者数1万6298人でした。このような形で毎日統計を取っていきます。次の話題です。これは衝撃的な話題なんですが、ワクチンの副作用に関して記事を発見しました。12月の5日、テレビ東京の記事になります。これはテレビ東京が独自で行った調査のようです。テレビ東京はアメリカでファイザーのワクチン治験に参加したアシュリー・バノーニーさん35歳に話を聞くことができた。治験者に選ばれてから2週間ほどで最初のワクチンを接種。この時は大きな体調の変化はなかったものの、1ヶ月後に2回目のワクチン接種をした後に異変があった。2回目のワクチン接種後、38度近い熱と悪寒に襲われた。筋肉の痛みや頭痛が24時間以上続き、仕事も休むしかなかった。ワクチン接種は副反応を伴うと理解して、休日前に接種するなど生活サイクルに合わせる必要があると書いてあります。実際今回の取材は1人に対しての取材なので、この話に信憑性があるのかどうかというところはまだ疑問が残ると思いますが、この記事からわかることは、もしかするとワクチンには副作用があるかもしれないということ。そしてもう一つは、2回接種するワクチンに関しては初回接種してから次に接種するのは1ヶ月後だということ。この初回接種した時にある程度の効果が現れるのか、2回目打った時から強い効果が現れるのか、そちらについてもまだ情報がない状態ですので、そういったことも分かり次第お伝えできればと思います。それでは次はワクチンとともに動き出した世界の動向です。こちらは12月4日、ブルームバーグからです。タイトルは史上最大のワクチン接種作戦。新型コロナのパンデミック収束に至るか。イギリスは2日、アメリカファイザーとドイツビオンテックが開発した新型コロナウイルスワクチンの使用を世界に先駆けて許可した。アメリカもこれと同じワクチンとモデルナのワクチンを近く承認する公算が大きい。2020年末までには世界の数千万人が新型コロナのワクチンを接種済みになるかもしれない。来年にはさらに数十億人が加わるだろう。そしてすでに少なくとも78億5000万回分が割り当てられているということです。多くのワクチンは2回の接種が必要だが、割り当て済み分は公平に分配されれば世界の全人口の半分に行き渡る量だ。しかしそうなる可能性は低い。豊かな国は念のために大量の供給契約を確保している。また超低温で保管する必要性は一部のワクチンの遠隔地への輸送を困難にするということです。ここでわかるのは、ワクチンは2回接種する可能性が高いということ。そして相当な数のワクチンが生産されていて、今年の12月から来年にかけて多数の人たちがワクチンを接種していくことになるだろうということ。そして先進国以外の、例えばアフリカだとかアジア諸国だとか、そのような国たちはどのようにしてワクチンを手に入れようとしているか、そちらに関してはこちらの動画でお話しさせていただいてますので、よければ参考にしてみてください。2021年に海外旅行ができるようになるかどうかはワクチン次第というところがあります。しかし接種するべきかどうかというところに関しては悩ましいところでもあります。引き続き情報を追っていくので、またぜひ参考にしてみてください。よかったらチャンネル登録、またいいねボタンも押していただければ嬉しいです。今回も動画を見ていただいてありがとうございます。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。